ハーバード大学名誉教授のヌール・ヤーマン博士、文化人類学の世界的権威である博士が、池田先生をハーバード大学に招聘した経緯と、先生が講演で訴えた現代社会への警鐘の先見性について語ります。ハーバード大学に通うインドネシア出身の学生が創価学会のメンバーで、創価学会について教えてくれました。そこで私たちは池田会長を大学にご招待して講演をしていただこうと提案したのです。これが招聘のきっかけでした。忘れてはならないのは、この講演が1993年に行われたということです。アメリカの人々はこれからの未来に対しとても楽観的でした。西側諸国やアメリカの資本主義が共産主義を打ち負かしたことを称え、これから訪れるであろうアメリカ中心の新しい世界に対する無限の可能性を誰もが感じていたのです。そんな中、ハーバード大学で行われた池田会長の21世紀文明と大乗仏教と題した講演は、まさに世界に対して現代への警鐘を鳴らすものでした。会長は世界における死の問題について言及し、その答えを導くために宗教の重要性と仏教が果たす使命について論じました。私は会長が非常に説得力のある講演をされたと思います。誰もが目を背ける死について、会長は現代人は死の側から手痛いしっぺ返しを受けている、20世紀がメガデスの世紀となったことは皮肉にも死を忘れた文明の帰結であったと語っています。この指摘は正しかったと思います。93年当時、21世紀がこんなにも殺意に満ちた世紀になるとは誰も予想していませんでした。なぜ人々は死の問題から目を背けるのか。それは現代が消費主義の社会になってしまっているからなのです。消費主義社会は今という時点のみに集中しています。現代のメディアの構造は私たちを今日明日にのみ目を向けさせ、未来については考えさせないようにしているのです。会長は講演で述べていますが、死への疑問は生の意味と関連していると仏教では説いています。なぜなら人生の最後について深く考えた時のみ、人生そのものがより意義深くなり、死を正しく位置づけることで生がより意味を持つようになるからなのです。会長は素晴らしい講演をされました。非常に意義深い内容でした。会長が世界192カ国地域で多大なご尽力をされていることに対し、喝采を送りたいと思います。素晴らしいことです。